いやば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 いモザイクかけるぞやばいやばい。どうも皆さんこんにちは、ベニテングダケです。いや、レオパルドの愛車でございます。よいしょ。さてさて、今日はですね、何の動画をあげるかというと、ですね、この間、まあ、11月の、20日土曜日、私はですね、20数年ぶりに、ライブハウスの方に出させていただくことになりまして、そちらでですね、まあ、4曲ほど、歌ってまいりました。その様子をですね、今日は皆さんに見ていただこうかと思います。ですね、まあ先に言っておくと、まあまあこんなもんだろうと、私の今の実力ではこんなもんだろうという感じです。あの練習の通りにはなかなかやっぱりうまくはいかなかったんですけど、音響のその音の大きさとかそういうのがあって、多分これで見る限りでは、あの、音割れちゃっていると思います。あの、お聞き苦しいところもあると思いますが、そちらの方をご了承いただければと思います。とりあえず、じゃあ私の、あ、それと、私この仮面つけて、ね、どうやって歌ったのか、その辺も含め、この仮面をどうしたのか、その辺も含めて、まあ、聞いていただければなと思います。よし、それでは早速、私のライブ、レッツ、スタート、うぃー。どうも、はじめまして。はじめましての人が多いと思いますが、私、あの、調子で、YouTube やらせていただいてます。誰だ？キングヌーです。違うっすよ。おい、キングヌー。はい、というわけで、レオパルドのナイスのパスです。毎週パラパラ声出してるの拍手を見てる。いつもこの姿で YouTube やらせていただいてるんですけども、これはちょっと喋りにくいんで、歌いにくいしね、こんなのこれ今日は撮らせてもらいます。 YouTube 見てる人は初めてだと思いますが、ね、やばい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 モザイクかけるぞやばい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 簡単にしても探すといいねだからな顔色悪いぞ。顔色悪いぞ。顔色悪いぞ。今日ね、具合が悪いなくしてますけど、ね、顔色悪いぞ。奥歯おじさんがおるでんですけども、まあ嘘ですけどね。なんだ嘘かい。まあとりあえず、私は学も最後ないんで、コピーをやらせていただこうかなと思っております。まず1曲目はですね、昔コーメイドも東京にいる頃に路上で何曲か歌ってて、その中で一番最初に歌う曲っていうのは決まってたんですよね。その曲歌うと、まあ、喉の調子がいいというか、喉が開くというか、そちらの曲をやらせていただこうかなと思います。本当に知っている人は少ないと思いますが、ゆずさんの曲で「ところで」っていう曲があるんですけども、そちらをですねやらせていただこうかなと思っております。では行きます。「ところで」です。
一体今ここで何を考えているのか。最近よく夜眠れないそのわけは多分きっとそのせいなんだろう。最近よく夜眠れないそのわけは多分きっとそのせいなんだろう。賢明な判断だと思います。なんで？なんで？素晴らしいと思いますよ。なんで？次は飛びだな。素晴らしいと思います。私はもう本当にね。次は鳥。箸休めですから。箸休めじゃない。次に すげえ人が待ってるから、こっちを期待していただければね、本当にいいと思うんで。で、2曲目なんですけど、2曲目は昔から本当に好きで。歌ってた曲で、もうかなり古い曲なんですけど、ビートたけしさん、ね、ビートたけしさんがいるんですけど、その方が歌を、ね、歌ってます。すごい名曲なんですけど、これ歌ってくれというのもあったんで、ちょっとこれも弾かせていただこうかなと思ってます。で、曲名は浅草キッドっていう曲なんですけど、皆さん知ってますかね。はい、やらせていただきます。浅草キッドです。
グラス傾け懐かしむ、そんな時代もあったねと、笑う背中が揺れている。他に当てなき二人なのに、夢は捨てたと言わないで。他に打ち泣き二人なのに、こんな顔しますけどね、ちゃんとまともな歌でつもりで来てますから。かっこいいよ。でも顔色悪いよ。顔色悪いよ。かっこいいよ。パンティーじゃ変わっちゃう。ところで。まだいる。もうないぞ。ところで。ところてんじゃねえよ。切れてる。切れてる。切れてるでしょ。切れてる。切れてないし。俺これどうするの、タラさん。何でもやだ。何でもやらないぞ。さすがやね。本当に言ったらやるな。全部拾ってくれるから。何や。全部拾うよ。言わないよ。レオさん全部拾うからね。ケツ出すよ。やっちゃえ。やんない。やらない。やっちゃえレオさん。やっちゃえレオさん。ね、あ、もう次の曲行けよ。次の曲は、最近うちの末娘、もう私の最愛の女なんですけど、末娘がすごい好きな曲で、まあ、最近の曲ぐらい弾けねえともうしょうねえなと思って、しょうがねえなだなと思うんで、最近の曲で1曲ちょっと用意しましたので、知ってるかな、皆さん、ね、犬って曲なんですけど、ああ猫だ、猫って曲すいません、よかった、そこ間違ったらやべえやつ。え、まあ、そこそこ誇でしょ。ね、似たようなもんね。猫っていう知ってます、皆さん。誰の子ですか。知らない。はい。少年やろだな。そう。少年やろだな。猫っていう曲をね、末娘のために弾けたらなと思って一生懸命練習しますので、まあ聞いてください。猫っていう曲です。まあ知ってますね。はい、猫です。夕焼けが燃えてこの街ごと飲み込んでしまいそうな今日、僕は君を手放してしまった。明日が不安だ、とても嫌だ、だから僕も一緒に飲み込んでしまえよ夕焼け。だけどもそうはいかないよな、明日ってうざいほど来るよね、太陽になんだか分かっちゃう。うちまで帰ろう、一人で帰ろう、昨日のことなど幻だと、君の顔なんて忘れてやるさ、そうだろう。君がいなくなった日々も、この残しをもらえてなりさも、心と体が喧嘩して、頼りない僕は寝転んで猫になったんだろうな。君はいつかフラッと笑われてくれ、何気ない毎日を君のに染めておくれよ。
笑えよ。君がいなくなった日々は面白いくらいにつまらない。全力で忘れようとするけど全身で君を求めてる。こうになったんだよな君は。いつかまたあの声を聞かせてよ。僕ばっかりめちゃくちゃな僕を慰めてほしい。聞いて育った人間なんで、そんな例えば XJAPAN 聞いたりね、ルナシー聞いてみたり、ボーイ聞いたりしたんですけど、まあ、その中で、なんだろうな、ね、XJAPAN の中に私ヒデさんがすごい好きで、でヒデさんの曲をね今日一曲、まあ、メジャーどころかどうかはちょっとわかんないですけど、ハリーゴーラウンドっていう。ヒデさんのこれラストの曲になっちゃったのかな、この曲が本当最後になっちゃって、私もあのニュースを聞いた時に本当にショックを受けて、なんかちょっと一つ泣きな心の中で穴が開いたっていう感じを今もう覚えてます。で、まあ、今日はそのヒデさんの曲「ハリゴラム」っていう曲を聴かせていただこうかなと。ハリゴランド。
本当にで。お後がよろしいようなので、お後よろしいですか。大丈夫ですか。よろしくない、よろしくない。はい。じゃあ、よろしくお願いします。私、YouTube やってるんで、ここにいる方全員、多分、YouTube、ちゃんとチャンネル登録してると思いますが、してます？してない人までいる？はい。あら、これ嘘だ、嘘。あれ、これ、YouTube、レオパルドンの哀愁と申します、でございますが、レオパルドンの哀愁でございますっていうチャンネルです。で、Twitter がレオパルドンの哀愁。で、インスタも同じ名前でやっておりますんで、よろしければチャンネル登録していただければ、泣いて喜びますんで。じゃあ、どんな感じに？何が？どんな感じに泣いて喜ぶ？あなたがその感じだよ。俺に言わすんだな。はい、すいません。利益どういたしまして。というわけで、じゃあ、レオパルドンの哀愁でございました。ありがとうございました。やっと顔色が良くなった。いや、顔色が良くなった。顔色良くなった。はい、というわけで出番を終えました。60点です。やっぱり練習のようにはうまくいきません。やっぱね、緊張もこんななりで緊張もしてます。しました。やっぱりそこで息継ぎの場所間違えちゃったり、ギターのコード間違えちゃったり、やっぱりまだまだ他の方に比べて練習不足だなっていうのが痛感しましたので、どこかでまたね、この、リベンジを果たしたいと思います。はい、メイクも落ちちゃったしね。メイク落ちちゃったよ。まあまあ、これありきで、メイク落ちるのもありきでやってたんでね、まあいいんですけど。さて、まだまだちょっとありますんで、まだ中戻ります。まだまだだな。うん。はい、というわけで、お聞きいただきました。いかがだったでしょうか。もういかがだったでしょうかというか、喋りの方が50点、歌の方が30点かな。そんな感じでございました。ただまあ、悔しいっすね。やっぱ練習の通りになかなかいかなくて、指も動かなくて、本当にね、正直言って緊張しましたよ。楽しもうと思ったんだけど、やっぱり緊張しましたね。何が緊張したかって、やっぱりね、なんだ、地図さんもいたしてなんで地図さんが俺の前で歌ってるんだっていう話なんだけど、地図さんさ、後の方でもいいだろうって思うんだよね。大江橋さんだって俺の前だったんだよ。でも大江橋さんは俺の後でもいいんだよ。そう思います。そういうのもあって緊張しちゃうの。やっぱり。やっぱね。そこはね。だけど、やっぱり、光栄でしたね。いろんな会さんをはじめとして、大江橋さんとかね、遠藤さん、根本さん、そして地図さん、蝶杯さん、そして、マナミング栗太郎さん。そういう方々と同じステージに立てたっていうのは、やっぱり私としては本当にありがたい。ありがたいんだけど、やっぱりまだまだ自分はもっともっと、練習しなきゃいけないかなと、思いました。またリベンジする機会があれば、ぜひ、リベンジさせていただきたいと思っております。長い動画になってしまいました。私の、ライブの方は、ノーカットで、ね、言ったんでね、ちょっと長かったんですが、そちらはもう本当に申し訳ありません。はい、というわけで、それ私以外の出演者の方々のライブは後日アップいたします。ただそれも各アーティストさんもダイジェストという感じになってしまいます。なぜかというと、全部流すと1時間弱の動画になりそうなんで、そちらの方ご了承いただければと思います。はい、というわけでまた次回、私以外の、素晴らしい方々の動画をアップします。そちらの方ご期待ください。それではまた別の動画でお会いしましょう。レオポルドンの哀愁でございました。頑張ります、また。はい。